コメントの紹介で、はい、この MBTI、INTP 相手に恋愛するのは難しいことなのだろうか、はい、という動画のコメントにですね、はい、あーちゃんさんからコメントいただきました。はい、ありがとうございます。はい、これはですね、私、ISTJ、はい、あーちゃんさん。で、片思いの彼が INTP だと。はい、残念。はい、関係がなかなか進行せず、進展せず、曖昧な状態で半年ほど経ちましたと、はい、確かにこの私は白黒思考で、その関係がどうなるのかを早く決めてほしいし、私のことが嫌いじゃないならとりあえず付き合ってみてもよくない、はい、みたいな感じですと、はい、それを決めるのに何をそんなに悩むのか、はい、もしかしてキープなのかとずっともやもや悩んでいたが、この INTP のって難しいですよねみたいな、はい、なかなか決めてくれないみたいな、はいはい、コメント動画を見て、こんなに結論を出すのが難しい方々とは思いませんでしたと、はい、勉強になったと、はい、で今はちょっと彼の方にトラブルがあって連絡ももらえずにいるが、はい、頑張ってみるよ、やれるだけ、はい、歌わない方がいいですね、はい、すいません、ちょっとお盆休みの前で仕事なんですけどね、はいはい、というのをいただき、これあーちゃんさんはどうしたらいいんでしょうね。はい、どうしたらいいか、いや、まあもうちょっと頑張って待ってみますっていう話なんですけど、はいはいはい、どうすれば、なんて言うんでしょう、あーちゃんさんにとって良いところに着地できると思います。良いかどうかは分かんないですよ。良いかどうかわからないというのは、そういう彼と付き合って良いかどうか。なるほど、はい、ストレス溜まるかもしれないですよ。そうですよね、はい、ま、どこまで進展したかもありますよね。はい、いや、なんかキスしといてさみたいな、はい、のってあるじゃないですかいや、まあ、それのもうちょっと進行したのも含めてねはい、いや、なんかこの関係をどうするのか早く決めてほしいって言ってるんですよ。そしたら決めたらいいと思いますよ。はい、決めたらいいんですよ。あ、まあ、そう、結局そう、はい、僕の答えはそこで、はい、もう自分が、まあ、僕がいつも振られるパターンでそこなんですけど、はいはい、もう自分のこのチューブラリンが嫌になるんですね、はい、チューブラリンならやめた方がいいっていうのであればやめた方がいい、うん、でチューブラリンが嫌だな、はい、で告白します、はい、振られます、はい、でもう一回チューブラリンでいさせてって言って、はい、チューブラリンになり、はい、でもう一回やっぱチューブラリンなんてやだってなって、はい、言います、はい、ダメって言われて、はい、もうちょっと我慢す嘘嘘みたいなこと言って、はい、で大体3回ぐらいそれをやると、はい、ああ無理だってなるんです、はいはい、この山は難攻不落だったと、はい、ってなるって自分で決着がつけられるんですね、はい、なんで隊長がおっしゃる通り、はい、この頑張ってみるって言ってるので、はい、頑張ればいいと思うんですけど、はい、僕は結構そうやってこのチューブラリンがやだ、はい、どうすんのこの関係、はい、ってなったらもうなんて言うんだろう、切りに行くというより、はい、切られに行く、はい、いやワンチャンそこでね、もうこれが最後ですと、はい、私があなたに言うのはこれが最後だと、はい、で言ってみて、はい、もしかしたらいいって言うかもしれないですもんね。いいっていうのはいいかどうかも分かんないですけどね。あ、それは全てにおいてそうじゃないですか、はい、僕の今の結婚がいいかどうかは、はい、20年続けてきてますけど、はい、喧嘩もなく、はい、分かんないですもんね。これは分かんないですよ、はい、あ、もうその OK が出てもイライラするかもしれないですよ。あ、でもそれはもう次の問題じゃないですか。次の問題で一旦まずこの問題はい、はいはい、で何をしたいかですよね。うまくいきたいのか、目的は何なのかじゃないですか。今はうまくいきたいんですよ、片思いの彼ですから、はいはい、でうまくいくためには、はい、あ、その切られたい人とうまくいきたい人がいるわけじゃないですか。白黒はっきりつけたい人です。白黒はっきりつけたい人と、はい、うまくいきたい人がいるわけですよ。なるほど、はい、あー、なるほどね、はい、うまくいきたいときに切られたくないだったら、はい、このチューブラリンの方がいいじゃん。チューブラリンの方がいいし待った方がいいかもしれない。 ISTJ ですよ、私だから私の気持ちを重要視するんだったら切った方がいいわけじゃないですか、はい、あ、切られた方がいい、切られた方がいい。チューブラリンが嫌だですもんね、はいはい、そっか、まあでも INTP
ってことですね、相手は。相手は INTP だとおっしゃってますね、はい、そしたらゆるくでいいんじゃないですか。あ、もう、あ、じゃあ例えば宣言、付き合うとかどうかっていう宣言なんかなしで、はいはい、僕も今思ったのは、はい、もう私付き合ったつもりでいるねみたいなのをさらって、はい、フィッて言ってで一緒に遊びに行ったりすればいいじゃないですか。そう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 、はい、決断を迫ると悩むわけじゃないですか。出さないとかね。決断なんかさせない。そうですね。はい。で僕も、はい、このタイプ論が分かると、はい、そういうのが分かってきます、はい、でも自分が決断をしたいわけですよね、 INTJ とかだと。あ、これ女性の方はね、 ISTJ ですね。 ISTJ とかだと自分が決断をしたい、自分の気持ちと、うん、だからどっちを取るかみたいな話じゃないですか。やっぱ現地は欲しいんですよ。はいはい、でどっちを取りたいかみたいな、ね、メールで送ってくださいって書きたくなるんですよ。はい、証拠として証拠として、あの、はい、言うだけじゃちょっとね、はい、言った言ってないになるじゃないですか、はい、でやっぱ CC とかでつけたいんですよ、上司とかに、はい、だからまあどっちを取りたいか、自分の気持ちを優先するのか、はい、とりあえず崩していくのかみたいな。で僕今、はい、あーちゃんさん、そうですね、はい、の気持ちがどっちを取りたいか、はい、でもまあ付き合いたい、付き合いの真似事みたいな、はい、楽しいのがしたいんだったら、はい、多分もう言わずに、はい、はっきりさせずに、はい、一緒にいればいいみたいな、はい、でそうやってさっきの二等兵じゃないとキスまでしちゃうみたいな。僕その文脈で言ってないですよ。僕はその文脈で言ってないです、はいはい、あ、そうですね。でも、まあ、そういうところですよ。それでちょっとずつで、もういつの間にか付き合ってるみたいな状況の方が、うんうん、まあ、INTP 的にはありなのかもしれない、はいはい、メールまでだと鬱陶しいと。いや、それは冗談です。、はい、ただなんか仕事の時はやっぱりメールに残しとかないとね、はいはい、まあ、でも結局メールで残してもうまくいかなかった時は怒られるんですけどね、はい、言ったじゃんって言っても、はい、こっちに怒られても、こっちに怒ることができても、はい、僕はこっちから怒られますからね、はいはい、何しとんのだと、はい、まあ、ディレクション、ディレクターだと、ね、はい、言ってよねって言ったところでお客さん的には関係ないみたいな話ですよね。そうなんですよ。お前やってないよねになるんですよ。はい、はいはい、というところでごきげんよう。